ジェ、小説版でデスティニーより火力が高いことが判明に対するみんなの反応。運命より火力上なのかお前。イモジェよお前なんか高火力な装備あったっけ？MK1 高エネルギービーム砲があるぜ。機動力運動性とかならともかく火力は本当に上かな。火力高いイメージがない。まあ開発の流れ的にそうだろうとは思うけど、ボンブとビームで戦艦破壊するとかそういうイメージはつかないな。デストロイ解体できるから十分以上ではある。フラッシュエッジも新型だから一つ一つは威力高いのはあると思う。フラッシュエッジとライフルの火力がデスティニーより高いのはまあわかる、それくらいじゃね。逆に言えば明確に運命の方が強そうな武装って7飛行くらいでは？もしかしてデスティニーの火力って低い？取り回しの良い武装も多いから結果としてデスティニーより火力が高くなるのはわかる気がする。手数が多いからゲームでいうところの DPS が高いんだろう。腐ってもジャスティス。イモジャが過剰にバカにされすぎたんだ。普通のモビルスーツを相手にするなら赤白ビームとか体験は必要ないからナイフティー装甲相手には必要になったけど。まあ実際勝因はほぼ分身の有無だったからな。多分アスランが乗ったらすごい挙動しそう。